はい、それじゃあよく眠れるかもしれない熱の起源の話っていうことで、今回は前編ですね、やっていきたいと思います。で、そもそもなんですけど、現代物理の3本柱っていうところで、相対性理論と量子力学と統計力学というものがありますと。で、相対性理論というのは、これアインシュタインがほぼ一人でひらめいて完成させたような理論なので、発展の歴史っていうのがほぼないじゃないんですよね。なんですけど、量子力学だとか統計力学っていうのは、それ以前のいろいろな学問から発展していった理論なわけですね。で、例えば量子力学だと、光とか電磁気の研究っていうのが進んでいって、光電効果だとかが、見つかってきて、量子力学っていうところにつながっていったり、あとは熱力的な話でも、その国体放射だとかのエネルギーの取り扱い的なところで量子力学にたどり着いていったり、あとはマクロ的な取り扱いっていうんですかね、そういうところから統計力学っていうところにつながっていったりみたいな、ざっくりそんな背景があるわけで、この熱力学に至るまでにどんな感じのこの学問っていうのがあったんだろうかっていう、そういう話をこの動画でしていこうっていう話です。なんで統計力学的な話でもないし、熱力的な話でもないような、ちょっとそれよりもっと前の探求の歴史っていうところで話していきますね。で、そもそも温度とは何かとか、熱とは何かとか、そもそも火ってなんじゃろうなってそういう話なんですけど、で、人類っていうのは古くから火を扱ってきたわけじゃないですか。で、火っていうのは特になんとなく神秘的な感じもあるし、生活に欠かせないものでもあるんで、興味や関心の対象だったわけですね。で、時には火っていう元素そのものを考えてみたりだとか、また時には熱をもたらす物質の熱素っていうやつを考えてみたり、そんな感じでこういう火とか熱を説明するために、あれこれ考えてきたわけです。で、ちなみになんですけど、質量の保存則だとかエネルギーの保存則だとか、これらの法則の発見っていうのも、熱の探求史とは密接に関わっているわけですね。時代は古代ギリシャまで遡ります。 BC の400年くらいですね。で、ここで、皆さんご存知アリストテレスがいたわけですけど、でアリストテレスはこの4元素説っていうのを唱えたわけです。万物っていうのは火、水、土、空気、この4つからなっていて、熱いとか冷たいとか乾いてるとか湿ってるとかってそういうので、全ての物質っていうのは構成されてるんだっていう、これが4元素説です。で、その中の1個が火の元素って言って、火っていうのはそもそも物質なんだよってそういう話ですね。で、また一方でデモクリトスという人がいたんですけど、デモクリトスはそもそも火の原子っていうものを考えていましたと。で、そもそもの概念としては、あらゆる物質っていうのはそれ以上も分割できない最小の粒で構成されていて、その中の一つに火の原子っていうやつがいるんだって。この考えは現代でも通じる、要は原子的な考えですよね。で、そもそも原子っていう名前自体がこのデモクリトスが考えた古代ギリシャ語で切断できないっていう意味のそのワードに由来しているものがあって、それをアトムって言ってたみたいで、だから原子論を唱えた最初の人でもある、なんですけど、この時代だとアリストテレスの方が圧倒的に権威があるんで、このデモクリトスの原子論っていうのは全然バズんなかったわけですね。で、古代ギリシャでは普通に熱っていうのは物質だっていう風に捉えていたわけですね。それから長いことずっとその4元素説っていう風に捉えられていきます。で、時代がバーッと流れてきて1600年ぐらい、中世ぐらいですね。で、ここで、ニュートンさんですね。で、ニュートンさんはこのプリンキピアっていう、ニュートン力学大全みたいなやつですね。この運動方程式だとか万有引力だとかいろいろそういうのをまとめて古典力学っていうのを創始したわけなんですけど、要するにこの粒の運動を記述する理論なんですね、ニュートン力学って。だから熱もその粒子の振動であるでしょっていう風に考えたわけですね。で、ニュートンさんはこの熱っていうのは粒子の運動で記述できるんじゃないかなって思っていたし、それ以外のこの、デカルトさんだとかガリレオ・ガリレイだとかロバート・ボイルっていう人たちも、同じようになんとなく考えていたわけですね。
で、デカルトさんとか手をこするとあったかくなるっていうんで、物質が振動してそういうエネルギーが強まるから温まるんでしょっていう風に捉えていたし、この2人も、そういう物質というよりかはそういう状態的な何らかなんだろうなっていう風な考えがありましたと。なので、中性ぐらいまで来ると、物質ってよりかは粒の運動だとかエネルギーだとかそういうものなんじゃないのっていう風な、考えになってきたわけですね。なんですが、ニュートン力学っていうのはこの質点、要は粒の運動なわけですけど、でリンゴだろうが野球のボールだろうが天体だろうがそういう風な質量を持ったボールって考えれば正しく記述できたんですけど、で空気とか水っていうのも究極的に言えば、粒なわけなんですけど、いかんせんその対象とする粒の数が多すぎるんですよね。でこれがやっぱちょっと扱いづらいんですよね。例えば1リットルの水、10立方センチメートルの水があったとして、これが1気圧、あとは普通の常温くらいだとして、そこで状態量っていうのは決まるわけですけど、これを考えた時にどれだけ粒があるんですかっていうと、約 6×10 の23乗個の、粒があるわけで、こういうのを一個一個記述しようとするのってほぼ不可能なんですね。なんで多量の粒子を扱う熱だったり流体だったりっていうところはそのニュートン力学とはちょっと相性が悪くって、なんとなく理論的に正しいんだとしても複雑すぎて実用性に欠けるんですよね。で現代ではそのコンピューターを使ったりしてなんとか扱えちゃったりもするんですけど、当時からしてみれば取り扱う術がないっていうことで、その熱とか運動として捉える考え方っていうのはどうも受け入れられなかったんですね。だからその熱力学とか流体力学っていうまたその全体として扱うような方法が必要になるんですけど、なのでこの中性ぐらいでこういう運動的な考えっていうのは出てくるんですけど受け入れられないんですね。でまたその熱っていう現象の観察が進んでいく中で、このジョセフ・ブラックさんっていう人はこんなことを言い出すんですね。そもそも熱と温度って別じゃない。これはどういうことかっていうと、例えば氷と水を混ぜてあげるっていうのを考えてみます。でこれ状態量的には同じだとしますね。質量だとかそういうものが全く同じで、単純に温度だけが違う2つの物質があったとして、でこれ分子的に考えるのであればその粒々の数って同じはずなんです。氷でも水でも状態量が同じだとすれば。だからこの2つを混ぜた時に、だからその分子の運動とかエネルギーとかっていう概念で捉えようとした時に分子の数がそもそも同じなんだから、これ混ぜれば中間の温度になるはずじゃんって思うわけですね。なので普通にシンプルに考えればこれを同じ量だけ混ぜれば混ぜた氷水って10度になるはずなんですよ。でめちゃくちゃ身近な現象なので、その氷水が10度になるっていうことはないっていうのは直感的にはわかるじゃないですか。でもよく考えると結構不思議なんですよね。なんでその水が0度の状態でいてくれるんだっていうのは。で例えばこの氷水っていうのが0度になったとしましょう。水はもう0度になってます。でここに太陽の光みたいな熱量っていうのを与えてあげたとしても物質の温度って上がんないんですよね。上がりそうなもんなんだけど、で氷も0度で水も0度な状態になっているわけで、外から熱量がやってきたんだから温度が上がんないとおかしくねって思うんですよね。なんだけどそうはならずに、氷水っていうのはこう熱量を与えられている間もずっと0度の状態っていうのをキープしてくれますと。で、直感的には当然その氷が溶けていくっていうところにエネルギーが使われてるっていうのは普段のその現象の観察から分かるとは思うんですけど、これどうなってんのっていうのが結構奥深い話で、だとするとこの与えられた熱量が温度の上昇に使われずにどこに行っちゃってるんですかっていうところをちゃんと考えなきゃいけなくなってくるんですね。だからこれを説明するためにこの物質の中に潜む何かっていうのをちゃんと定義してあげる必要がありましたと。でブラックさんはこの物質の温度変化に使われるエネルギーとはまた別に、氷から水へ相変化させる際に、また別のエネルギーを張らなきゃいけないよっていう風に考えて、でこれを選熱っていう風に名付けるんですね。多分選熱って聞いたことはあるかなって思うんですけど、でそんなわけなので、温めても単純に温度が上がるわけでもないから、温度と熱っていうのを明確に区別する必要があって、
で、これはその温度変化には使われないんだけど、何らかのその熱的な何かを物質の中に吸収していくだろうっていう風に考えるんですね。で、これって氷とか水とかの相変化に使われるっていう選熱の概念もそうなんですけど、そもそも物質として温度が上がりやすいとか上がりにくいとかっていう差があることも、見つけるんですね。で、要は熱をたくさん蓄えられるかどうかが、物質によって違いますっていうことなんですけど、流入してくる熱量を、水で例えて、で抱えられる熱量っていうのをコップで例えると、で熱量が入ってきた時に、そのコップが水で満たされていくわけなんですけど、その割合が温度みたいなもんなんで、物質 A の方はぐんぐん温度が上がっていくんですけど、物質 B の方はゆっくり温度が上がっていきますと。そこのスピードの違いがあるわけですね。で、物質 A の方はコップがもう満帆になったところで、物質 B の方はコップがまだ3分の1ぐらいしか満たされてないので、上昇のスピード的には3倍の差がありますみたいな、その温まりやすさの差があるわけです。で、めちゃくちゃ極端な話をするなら、熱容量が無限の物質があったとしたら、そいつはいくら熱量を加えたところで温度が一生上がることはないんですよね。逆を言うと温度が下がるってこともないから無限に熱量が取り出せるわけですけど、そういう熱的なキャパシティがなんかあるっていう風なものを発見するわけですね。で、こういった物質の温まりやすさとか憎さとかっていうのを、比熱だとか熱容量っていう風に定義したわけですね。で、これは今日でも変わらず運用されている熱の考え方ですよね。で、要するにちゃんとその物質の特性をあらかじめ知っていれば、熱の移動だとか物質の温度上昇っていうのを定式化できるわけですね。で、ブラックさん的には物質的な何らかなのか運動的な何らかなのかっていうところは明言はしてなかったんですけど、多分両方の概念をちょっと合わせつつ、選熱だとか比熱だとか熱容量っていうのを定義して、でこれで理論だって熱っていうのを扱えるようになってきたわけですね。で、また一方でフロギストン説っていうのが出てきます。で、要はこれ燃焼っていう現象を説明するために考えられた一つの説なんですけど、で物質にそもそもこのフロギストンっていう粘素が潜んでいて、それが燃えると飛び出してくるっていうんですよね。で、これはどちらかというとそのアリストテレス的な火の元素っていうところから発展させた考えだとは思うんですけど、なので火の元素があるというよりかは燃焼を司る何らかの物質があるんじゃないかって考えたってことですね。粘素っていうものがあれば燃えるし、粘素を使い切ったもの、炭とかはもう燃えないしっていう風な、そういう燃える燃えないっていうところに着目して、火っていうのを捉えようとしましたって話ですね。ただこの粘素を放出するっていう考えはあまり流行らなかったんですね。なんでかっていうと、その化学反応の観点から燃やして質量が増加するっていうことが知られていたわけなので、この粘素っていうのを放出して質量が重くなるっていうことの辻褄がなんとなく合わなくて、なんかちょっと変じゃねっていう風にはなってたんですよね。で、そこが辻褄が合わないもんだから、粘素っていうのをマイナスの質量を持つんだっていう考えもあったっぽいんですけど、それもちょっと突拍子がなくて、受けなかったっぽいですね。なのでその熱容量だとかっていうところの考えについて粘素っていうものが出てきたんですけど、これはちょっと微妙でしたと。で、その次にラボアジエっていう人が出てきますと。で、ラボアジエさんは今度はカロリック説っていうのを唱えるんですね。このカロリックってやつは、熱の元と書いてカロリックなんですけど、多分熱そのものを媒介する物質があるでしょうという考えですね。で、ラボアジエさんは質量保存の法則で有名なんですけど、要は化学反応を定量化したっていうのが結構すごいことで、1782年にこの水素爆明器による実験で水の生成っていうのを定量化してるんですね。要は水素と酸素を合わせてどんだけ水が出てくるんだとか、あとは単純に鉄と酸素を反応させてどんだけ重くなるんだみたいな、こういう定量化っていうのをちゃんとしましたって話ですね。で、当時はこの分子だとか原子だとかの存在っていうのは認められてないんで、この化学反応の定量化っていうのはすごい重要な発見だったんですね。で、こういう反応の定量化が分子の発見だとか
分子数だとかの発見っていうところにつながっていくんですけど、で当時の雰囲気的な歴史的な背景で言うと、やっぱ錬金術とか魔術的な何らかっていうのがやっぱ流行ってたので、なんか急に湧いてくるみたいな発想も普通だったわけですね、当時にしてみれば。なんだけどやっぱ反応の前後でちゃんと質量っていうのは保存されているんだから、どっかから生まれてくることはないですよっていうんで、そういうのが今日に続く科学のベースになっていったわけですね。という話はさておき、その化学反応の前後でちゃんと質量が保存されてるよっていうとこを見つけて、かつその反応に熱のやり取りが伴うっていうことも発見していたわけですね、ラボアジエさんは。でこの熱がどっから来んのっていう発想に当然なってきて、なんかそもそも物質にはこの熱素っていう熱を抱える元みたいな物質がそもそもひっついていて、これがなんか反応でついたり取れちゃったりしちゃうんじゃないのっていうふうに思ったわけですね。で物質から熱素っていうものが分離しちゃうんだから、それが熱として見えてるんだみたいな、そんなイメージだったわけですね。でこういうカロリックっていう目に見えず重さがない、でこれが流れ込むと物体の温度は上がるし、流れ出すと冷えるし、であらゆる物質の隙間に染み渡るし、温度の高い方から低い方に流れるし、でかつ摩擦とか打撃とかそういう物理的な作用によっても移動しますよみたいな、そんな風に考えたわけですね。なのでこういう粘素っていうところからはちょっとまた違ったカロリックっていうものを考えましたと。でラボアジエさんで言えば、当然質量保存則の発見っていうのは大事だったし、カロリック説の提唱っていうのもしましたと。でこのカロリック説っていうのはこの後の時代においても結構長いこと強力に支持されていきます。でこの辺からは、どちらかというとその工業の応用の時代になっていきます。でこれまでの時代ではどっちかっていうと自然科学的な興味っていうか、その現象としてどうなんだみたいな学術的な色が強かったんですけど、1800年に差し掛かるとやっぱ工業技術っていうところが発展してくるんで、そういうところに生かすために熱理論の応用っていうのが求められていくんですね。でこのベンジャミン・トンプソンっていう人は、大砲を作る人だったんですね。で大砲を作るのに鉄を切削しなきゃいけないんですけど、これがあちあちになっちゃいますと。で金属があちあちになっちゃうんで、困っちゃってますと。要は摩擦熱で困ってたわけです。でそもそもこの摩擦熱ってどっから来るんじゃいっていうのが疑問だったわけですね。でラボアジエの理論によれば、この摩擦熱の正体っていうのもカロリックっていうことになるんですけど、これが腑に落ちてなかったわけですね。でカロリックっていう物質があるんだとすると、何らかの物質から何らかの物質へ流れ込んでいかなきゃいけないわけじゃないですか。だから例えばこのドリルの方があったかくて、その切削される側が冷たいんだとして、そこに流れ込んでいくんだとすると別にわかるんですけど、結局摩擦って擦った部分が無限に発熱するじゃないですか。それがちょっとおかしくねって思うわけですね。でこのカロリック説が正しいんだとすると、摩擦面にこの熱素を供給する何かがあるはずなんですね。でカロリック説を推してる人たちに言わせれば、これは空気から供給されてるんだっていう説が濃厚だったわけです。酸化とかをするっていうのも、その空気から酸素が供給されて、そこで熱として出てくるんだみたいな、そういう概念だったわけですね。っていう説もあったもんだから、じゃあ今度は水の中でやってみましょうと。で今度はそのブラックがもともと考えていた比熱だとか熱容量だとかっていうところの概念をもってすれば、水の熱容量だっていうのも分かるんで、そうするとその金属だとか水だとかの温度変化っていうのを調べてあげれば、この摩擦熱がどっから来るんだとかどうなってくんだっていう正体が突き止められるんじゃねって思ったわけですね。でこれをやってみると、この摩擦面からこの熱素っていうのが無限に出てくるもんで、やっぱ水自体がもうあっちっちになっちゃうわけですね。で物質に熱が潜んでいるんであれば、この閉じた径では熱の移動のみが起きるはずなんだけど、全てが全部あっちっちになっちゃうわけなんで、どっから湧いてきてんねんっていう話になるわけですね。でもこうなってくると、物質に潜む熱素以外の何かっていうのが、どっかしらから供給されてるっていう風に考えなきゃもう説明ができなくなってくるんですね。でそんなこんなで、カロリック説っていうのはやっぱ納得できないし、
熱容量とかそういうところで考えてみても、摩擦熱っていうのはやっぱり説明できなくなるから、やっぱカロリック説ってなんかおかしくて、それ以外の何かがあるはずじゃないかっていうふうに思うわけですね。でこれが古代ギリシャから、1800年くらいまでにかけての、話ですね。なので簡単にまとめると、この前半部分っていうのは古代ギリシャから1800年までをやってきました。で比熱だったり熱容量だったりっていう概念を定義しました。それから質量保存則っていうのをラボワジェが見つけました。で同時にそのカロリック説っていうやつが提唱されて、それが前世の時代ですね。で1800年からそこから先の話になると、時代はいよいよ産業革命に入ってくるので、このワットさんがいろいろ蒸気機関だとかっていうのを考えていったり、それからカルノーさんっていう人が出てきたり、1800年から1900年にかけては、この産業革命の流れに乗りつつ、いろんな工業技術の発展に伴って熱力的な学問がやっと開拓されていく時代。それはちょっとまたこの動画の後編のパートでやっていこうと思ってます。で後半部分では、そのカルノーサイクルに基づく最高熱効率を提唱しただとか、ジュールによる熱量の定量化だとか、エネルギー保存則を見つけたとか、絶対温度を定義したとか、そういうのがあって、熱力学の基本法則へとつながっていくんですけど、そういう話を後半部分でしようと思います。なのでこの動画は一回ここまでで終わりにしようと思います。また後半の動画も見ていただけたら嬉しいです。それからチャンネル登録、高評価していただけると、次の動画も頑張るかっていうモチベーションになるので、もしよければしていただけたら嬉しいです。それじゃあ今回の動画はこれで終わりにしたいと思います。ここまでご視聴いただきありがとうございました。それじゃあまたね。バイバーイ。